KVC ウェステルローはベルギーウェルペン州ウェステルローを本拠地とするサッカークラブである。2017から18シーズンはベルギーファーストディビジョン B に所属している。ホームスタジアム名のヘッドキップ A はザスモールタンクという意味である。オランダエールディビジのフェーノールとのスタジアムであるデカイプから取っている。ウェステルローの サッカークラブとして1917年に学生たちによって創設されたスポートクリングでビストウェスターロというチームが創設5年目に一旦消滅した後1931年にビストスポーツという名称で復活したこのチームは1933年にスポートクリングウェスターロとなったのだがその時数名の選手たちがチームを離れ新たにウェスターロスポーツというクラブを設立する これらが現在のクラブの原型である。1942年には分裂した2つのクラブ、スポートクリングウェスターロとウェスターロスポーツが再び1つのクラブとなることが決定。VC ウェスターロとなった。1996年からはクラブ名の頭にロイヤルの意味を持つコニンクリーキーをつけて KVC ウェスターロとなっている。1997年。 ジュピラーリーグに初昇格。なし中、選手の国籍表記は FIFA の定めた代表資格ルールに基づく。ありがとうございます。